皆さん、こんにちは。ファオです。ご機嫌いかがですか？私のラジオ番組、過呼吸女子、第1話となりました。日本語でコンテンツ作るのが本当に久しぶりすぎて、もう、これでやってるのかなっていうすごい緊張しております。結局今日、朝からですかね。ビデオしようっていう心に決めてたんですけど、今もう11時前なんですよ、夜の。今やっと、あんまり考えずに、とにかく座ってカメラの前でお話ししようって思ったんですよね。で、今日の第1話はですね、再スタートについて話していきたいなと思いまして、やっぱり怖くないっすか？再スタート。みんなご存知かわからないかもと思うんですが、私は2017年か18年から別チャンネルでずっとコンテンツ作ってきた人なんですよ。そのチャンネルはあまり成長せず放置させていただいて何回かやり直したんだけど、やっぱり伸びずに諦めてたんですよ。で、昨年かな ?2024 年の末から、やっぱポルトガル語で、私日系ブラジル人で、ポルトガル語でコンテンツをスタートしようと思ってたんですよ。とにかくずっと、日本に住んでるから日本語でコンテンツ作らなきゃって思ってたんですけど、あまり日本語に自信がなくて、やっぱ日本語怖いんですよ。なんていうんかな。日本語できないのかな。自分の日本語に自信がないっていう感じで、自分の最初のチャンネルの成功、とにかく自分の日本語がちゃんとできてなかったから成功できなかったって勝手に自分で思ってたんですけど、1年経ってそのポルトガル語のコンテンツを作ってきて、今ある程度安定してきて、ポルトガル語は引き続きやっていく予定なんですけど、日本語のコンテンツもこれからやっていきたいなって思って、このチャンネルを再スタートしてきたんですけど、で、再スタートの怖さっていうのが、やっぱり、なんて言うんかな、一回経験してきたから、怖いっていう、ところになるのかなっていう。初めて挑戦するのは結構みんな怖いと感じること多いんですけど、やっぱり最初で何にも、道とかどうするのかとか、わからない時の怖さと、もうすでに、もうすでにある程度の道のりっていうか、やり方とか、経験とかがあると、その再スタートがやっぱり怖いのよね。仕事にもそうだし、こういうコンテンツクリエーション、私の場合はね、コンテンツクリエーションとかだし、逆に恋愛とかにもすごく怖い部分がありませんかね。ありますよね、やっぱ。なんか、これでいいのか。この前やってたことと全く同じことをやってたら、成功が全てじゃないと思ってるんですけど、やっぱり、どこかで、一回自分の中で失敗してしまったから、ダメになったっていうことがあったから、もう一回スタートしたら同じところにたどり着くんかなっていう怖さがあって、今2月7日なんですけど、この日本語のプロジェクト、日本語のポッドキャスト、過呼吸女子をスタートしたいっていうのはもう去年からずっと思ってて、でもやっぱり怖くてできないなっていう、ずっとなんか自分の中の戸惑いっていうのがあって、すごく心の準備してきてたんですよ。すごくもう
これやって、でも先にこれやろうとか、台本をちゃんと作ろうとか、でも台本作ってたら棒読みになってしまうっていうのもあって、何すればいいかわからなくて、もう爆発しそうで、もうとにかく過呼吸。そうなんですよ。とにかく過呼吸っていう、あの、モットーで、このチャンネルを再スタートしようかなと思っておりまして、はい。一個前のYouTube チャンネルでも、ちょっと思ったんですがっていうラジオ番組、ちょっとしたポッドキャストを挑戦してきたんですけど、やっぱり微妙だったんですかね。なんか結構自分が話した内容はそのまま残してる部分はあるんですけど、やっぱり、自分らしくなかったっていうか、なんか欠けてたっていうか、うまく表現できてなかった部分があって、やっぱりその日本語がね、コンプレックスっていうところもあって、あまりそっちのチャンネルは更新をやめて、ちょっと時間を置かせてのこのチャンネルになったんですけど、今ちょっと自分でも驚いてるんですけど、意外と日本語上手くないっすか私。じゃあ、聞いて、ほんまに。なんか、自分はね、日本にもうちっちゃい時から住んでるんですけど、家の中ずっとポルトガル語で、ちゃんとした日本語教育は9歳か10歳の時だったんですよ。で、ひらがなもカタカナもそこら辺からスタートして、だからもうゼロからスタートだったんですよ。だから、ポルトガル語が第一言語になるから母国語になるのかよくわかんないんだけど、日本語をうまくできるようになったのってつい最近なんかなって思い始めたんですね。で、特に三重県出身で、三重県出身って言うんかな。ブラジル生まれ、三重県育ちの私なんだけど、大学の時も関西で奈良の方いてたんですけど、関西弁が強い地域だったんかな、自分の家の近くが。だから、やっぱり関西弁を隠さなきゃっていう、自分らしい話し方がちょっとよくわからなくて、友達と話すときに普通に関西弁で話すけど、最近仕事を結構日本語を使うこと多くなって、日本語が上手くなったのか、もともと日本語が上手いのか、よくわかんないんですけど、とにかく自分のコンプレックスで、日本語のコンテンツの再開が本当に怖かったんですよ。でも、あの、その怖さも振り絞って、もういらないって思って、再挑戦しとこっかっていうことになったんですよね。で、この第一話っていうのがやっぱり大事。第一歩が大事なんですよね、やっぱり。どうなるかわかんないことだし、時々日本語変になるかもしれないんだけど、そちらをご了承させていただいて、このままもうあんまり日本語のこと考えずに、ペラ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 喋らさせていただきます。喋らさせていただきます。はい。足が痛くなり始めまして、もうちょっとセクシーなポーズをさせていただくんですけど、で、ベッドで話すのって、ずっと憧れてたんですよ。これ私実際寝てるベッドですからね。あんまり全然おしゃれとかじゃないんですけど、この、この後ろ部分が私のお気に入りです。音声でしか聞いてない方は、動画でも見ていただければ、私の、ベッドの、この、なんていうのわかんない。これ、なんていうかわかんない。ベッドヘッドわかんないけど、おしゃれさ、見てください。で、この、電気とかもすごい可愛いし、自分の、あの、寝るところだから、ちょっと可愛くさせていただいてるんですけど、その話をさておき、
再スタートの怖さっていうのがやっぱりありますし、一回経験があったからこそ、やっぱり怖いって思いますよね。ここ1年間、自分の中でも再スタートが多いんですけど、私はトランス女性で、生まれ男の子だったんですね。で、ここ3年ほどホルモン治療もスタートして、自分のこの生活をまず安定させないとっていうことがメインになった部分もあるんですけど、結構再スタート、昨年からかな、結構もうずっと再スタート、新しい始まり。はい、もう一回始まりましょう。はい、これから再スタート。っていうのがすっごく多くて、ずっと働いてたこの会社があったんですけど、その会社も辞めて、今、まだ1年経ってないんですけど、違う会社に入って、自分の経験していた分野と全然違う分野だし、やっぱりこの再スタートっていうか、新しいスタートっていうのが多くて、この道で合ってるよねっていうことが多いんですよ。もうとにかく過呼吸の過去2年間かな。最近やっとこの2026年になって、ちょっと過呼吸減ったんですけど、つい最近まで過呼吸ずっとしてて、もうどの道なのみたいな。もうなんか一方通行の道路に、あの逆走してる私、何回かあるんですけど、まさにそれで、もう一方通行なのに逆走しちゃって、この道でいいよねって探るところなんですよ。いやいやいや、まず、車を戻そうっていう、逆走してるんじゃダメよ、みたいな。っていうのあるんですけど、やっぱり何が合ってるのか、まだわかんないことが多くて、新しい目標も出たし、新しいやりたいことも多く増えたし、そういう再スタートっていう部分でも、みんな経験があるかわからないんですけど、この仕事とかだけじゃなくて、やっぱり恋愛とかにもね、再スタートっていうのもあるはずなんですよね。つい最近も私、お別れさせていただいた彼氏さんございまして、だから本当に今年に入って再スタートがやけに多いんですよ。でも自分の気持ちも再スタートの気持ちで、もうやってやるわ、みたいな感じなんですよ。やっぱり自分の好きなこと、自分が本当に信じてることもそうだし、今こそできるかもっていう自信がやっと生まれてきたのかなっていうのがあるのかなって思ってるんですよね。再スタートの怖い部分って、やっぱりもう道のりを分かってるから怖いっていうのもあるんですけど、逆に道のりを分かってるからこそ、ある程度余裕もある。でもその分だけのエモーショナル、心のやっぱりいろいろついてくるのかなって思うんですよ。だからみんなはどうなんですかね。再スタートはよくする派なのか、これから再スタートされるのか、もう年始まっても2ヶ月目なんですよ。やっぱり再スタートって、この年始まって、やっと目標を立てて、これだ、これだ、これだっていう感じで、もう1月の時点でジムに加入して、もう料理教室通って、もうこのこともあんなことも旅行こうしてああして1月パンパンに詰めてダウンしちゃって2月にやっとあ、実際自分何やりたいんだろうって思う時期かと思うんだよな。
自分毎年1月は最初の1週間休むべきだと思うんだよね。もうすでに休みだったんだけど、その休みを延長させて、ちょっとなんか休みをトントントンって入れた方がいいと思うんだけど、まあみんなができるとは思わないし、自分もできない部分もあるんだけど、やっぱり、なんだろうね。再スタートって楽しい部分もあるんだけど、怖い部分もあって、もう探るっていう、もうゼロからの出だしじゃないっていうところだから、やっぱりいろいろできてしまう部分もあるし、っていう話。初めて私の顔を見てる方、何人かいるかと思うんですけど、何言ってんのこいつみたいな。思ってるかと思うんですよ。大丈夫か。気にしないで。私も、こいつ何言ってんのってよく自分でも思ってるから。もう、ここはもう私がずっとこの2年間、この31年間、過去形に感じてきたことをもうみんなに投げる番組なんで、もうみんなもバンバンコメントの方に、その、今週過呼吸なことを、過呼吸と感じたことを残していてください。そしてもう終わりにかけていくんですけど、今週の過呼吸を少し発表させていただきます。はい。もう毎週のように何かしらの過呼吸起こると思うわけよ。だから、もうこの番組の終わりぐらいに私の今週の過呼吸をちょっと発表させていただくんですけど、もうまさに数分前に起こった、1時間前かな ?1 時間、2時間前ぐらいに起こった過呼吸の出来事なんですけど、最近、家でお魚をよく食べるようになってきてて、で、今、キッチンの方はグリルがついてる、こういうコンロなんだけど、そのコンロの下のこの網、洗うのめんどくさいから、アルミホイルじゃなくて、キッチンペーパーじゃなくて、なんて言うんだろう。クッキングペーパー滑らせるやつ。クッキングペーパー、クッキングシート。クッキングシート。クッキングシートを敷いたの。その、グリルの方に。で、昼の時に鮭を食べてよかったんだけど、夜ご飯の時に、この、サバを食べたくて、焼いたの。その、同じグリルに。で、このクッキングシート変えるのがちょっとめんどくさいから、もうどうせそんな汚くないし、ちょっとその魚を置いて焼いて、あ、魚出来上がりました。ご飯にもらわせて、で食べるみたいな。でも、そのグリルを消すのを忘れちゃって、食べてる時にもう家が煙がやばくて、どうしたんここと思って、火事と思って。で、やっぱり、その、クッキングシートを敷いたまま、グリルを閉めて、ついたままだったから、その、シートが塩化しちゃって、もう紙だから、もうブワーって燃えて、もう、コンロから黒い煙がブワーって出て、やばーって思って、もうすでにもう、この開けた瞬間にこの、クッキングシートも真っ黒系で、もう全部燃えてるわけよ。でも、この煙がやばくて、やばーってなって、もう全部窓開けて、ドア開けて、もうとにかく換気っていう過呼吸の経験でした。はい、すごくびっくりして、もやっともう髪の毛洗ったばっかで、ブローしたばかりで、もう全然、もう食べて、ちょっとこう、お茶飲んでゆっくりして、この第一のエピソードを撮影しようかなと思ってたんですけど、その途中にその過呼吸の出来事が起こったから、もう言わなきゃっ
っていう思って、そういうことでした。はい。私の過去形の発表でした。では、ここまで見ていただけた方、本当にありがとうございます。よかったら、いいねとチャンネル登録、コメントの方に今年再スタートしている出来事とか、これから再スタートしようと思っていることとか、ぜひコメントの方に残していただければ嬉しいです。では、来週も過呼吸女子でお会いしましょう。またね。おやすみなさい。